はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロ2016マイライフやっていきたいと思います。今回はちょっとまた毎年1回恒例の奥井強化月間をやっていこうかなと思ってます。まあロッテの調子もいいんで、まあ、今期のねキーマンは奥井になるということで、奥井をさらに鍛え上げていきましょう。てか今どれくらい、何この人一軍の投手にデリンジャーとかいう危険な名前がいるんだけど、しかも超強くねこいつ。149キロ、コントロール B、 スタミナ B、 奪三振持っててムービングファーストのチェンジアップカーブか。この人助っ人外国人かな。開始時多分助っ人外国人だよね。一勝もしてるね、すでに。ちょっと防御率がまあ悪い感じはするけど、まあこれから期待かな。まあ奥井だな、奥井。奥井がミート B、 パワー B、 走力 C。 あ、俺のが足速いんだ。で肩 B、 守備 B の補給 B か。ミートがそろそろ A になりそうですね。3割3分6厘5本 21.3 盗塁って、え、俺より全然よくね。俺2割4分4厘5本10何点0盗塁って、さすがだな奥井。てか奥井一番いいんじゃん。鳥羽さんも2割7分8厘でしょ。あ、ミゲルがいるか。ホームランはそうだよね、ホームランはミゲルがいるから勝てないけど、奥井ロッテの首位打者だな。しかも盗塁3してるし、石峰さんとかは、石峰さんとかゼロだもんね、今なり盗塁。ロッテの盗塁王にもなれそうだな。よし、じゃあちょっと奥井ちゃんを鍛えていきましょう。ミートは A になりそうですね。じゃあ早速電話をして一緒に練習しよう。まあ、これでね自分の弾道経験値も上がるんで全然いいでしょう。さてじゃあ試合の方やっていきますか。あ、暇な里崎さんが来た。またボロボロの本かなお、もう一個ボロボロの本が出てきた。ミカミックスに渡しに行こうっていう。まあただ活躍しないとボロボロの本はくんないですからね。もう自分で処分してほしいよね本当に。グリントって何者だ。うわぁ、チェンジアップか。タイミング合いません。第2球、こいつはチェンジアップとストレートの緩急でピッチングを組み立てる人かな。よし、まあ奥井がアウトになったけど、あ、アテンは取ってくれなかったか。あ、出てるね奥井。大きな声援が届いています。基本的に1試合に1ヒットくらいはしてそうっすね奥井。あれ、何何何、あ、ウエストか。そうだよね、足もまあ C あるからね。投げました。あ、結構高めで奥井を警戒してる感じですね。これはうーん、チェンジアップ、まあこれは見ていきましょう。第5球投げました。あ、しまった、チェンジアップか。チェンジアップに全くタイミングが合いません。投げました。うーん、ダメだ。犠牲フライにはなりそうか。ただ掴みます。 OK、 これで試合が動いたから、まあ良しとしましょう。おお、だいぶ点を入れてくれたな。うわー、このチェンジアップだな。全然打てない。スライダーも来た。カウントはワンボールワンストライクです。第3球をこれはボ ー, ボールだね。ボール、ワンストライク。あのボール打っても多分いかんだろうな。しまった。ジャストミート。いやー、ジャストミートだったけど、ショート正面。ちょっと打撃の調子がよろしくないな。打球は出てくんないか。投げた。あ、ピッチャーが変わってる。543って結構すごいね。スクリューか。スプリット持ち。しかもスプリット5か。嫌だな、スプリット5って。さて、帰ってはこれないか。そりゃ、スリーベースヒットとか、いまだに1回も打ったことないな。よし、OK。ああ、決勝点となる犠牲フライ。山崎がパーフェクトリリーフ。っていうか、今、うちの抑え誰だ？西野さん抜けて。誰が抑えをやっているんだ。神野もう3勝か。で、3の2と。ちょっと早めに弾道が3になってほしいんだけど。
おお、そうだそうだ。あれ何もくんなかった。さすがにもうホームはないのか。じゃあ電話して、もうとにかく送りと練習。合コン開いてくれと。彼女いるけどいいの？でもまあ合コン開いてもね、新しい出会いがあるわけじゃないからね。あ、今日はちょっと負けちゃったか。まあ 8.5 ゲーム差あるんで、だいぶ余裕がありますね。今日は練習日だから寝ましょう。いや、いいね。こう自宅で寝れるっていうのはやっぱりね、まあ、マンションか戸建てかって言ったら俺はやっぱり戸建ての方が好きですね。あ、そうか、ゴールデンウィークってちょっと開くんだっけ。寝よう、ひたすら寝る。鯉のぼりとかそもそももうあんまり見なくなったしね。3割バッターが厳しいね。なかなか2割5分だからな。ルーキーいいよ、ルーキーは。これ全然わかんないし。あ、そうか、オープン戦か。まあ、オープン戦といえば広島に行った中田さんがいますからね。お、これはねちょっと疲れるんで、もう平常心で臨みましょう。さて、練習練習。普段練習しない代わりに送りと練習しよう。これでちなみにさ、今2回くらい送りと練習したけど強くなってんのかな。てか元が数値的なものまで覚えてないからな。あ、ミートが上がってる。ミート78だったもんね。あとなんか上がってんのかな、ちょっとわかんねえや。送り早いな、上がるのがやっぱり。お、広島に勝ちましたね。今中田さんの代わりは奥井が務めてます。よし、練習しましょう。これって1回につきなんか1ずつ上がっていくとかなのかな、見てみよう。あー、ミートが上がってる。ミートが A になってる。すげえ打撃センスだな、奥井。マジか。あと奥井にね、特殊能力つけたいんだけどね。高知特訓とかやんないかな、奥井。お前のセンスならすぐなんか覚えられそうだけどね。でも奥井これだけさ、試合で活躍すればさ、何かしらの特殊能力はついてもおかしくないはずなんだけどね。守備も良さそうだからさ、守備職人とかね、肩 B やって守備 B あるんだから全然いいでしょう。奥井、あー、肩あたりが上がってる。肩73とかだったっけ。なんかが1上がるんだな、きっと1回練習すると。多分ただ今日は広島に3点差をつけられて負けたな。まあひたすら奥井を鍛えていきましょう。こうやってさ、でもさ、一緒に練習してるのにさ、差がつけられていくってどういう気分なんだろうね。やっぱり才能の差だよね。才能の差を感じるよ、本当に。今日はさすがに寝ないとまずいな。あ、回復量増えてる。やっぱりあそこの体力値からここまで持ってこれるのはなんか前まではなかったと思うんだけど。練習練習。俺には才能がないから、奥井よ、俺の代わりに球界を引っ張ってくれ。今日は練習日だから寝て、で今は千葉にいるのか。まあ別に千葉にいようと遠征してようと練習はどこでもできるからね。いや、でもこれだけさ、奥井もひたむきに練習するってすごいよね。で、どこだ今。ちょっと交流戦だからさ、どこにロッテのあれがあるんだかいまいちつかみづらい。試合やって練習して試合やってっていう感じでしょ。でもまあ肝心の練習日に練習しないからね、こいつは。まあ休むときは休む。
まあ、練習するだけがね上手くなるあれじゃないですからね。休むときは休むと、いろいろな経験点が上がった。いろいろな経験点が上がっても奥井には勝てねえよマジで。多分奥井は練習するとまあ何かしら1上がるんだけど、多分ミートが上がる確率が高いのかな。いや勝手な予想っすけど、めっちゃ点取ってんな。まあ何かが発生したけど、何かが発生したけど、そんなことより奥井と練習だ。今日は試合してまたちょっと寝ないとまずいかな。ここも試合で20日かな、練習日っぽいからな、そこで寝たい気もするけど、もう1日くらいだったらこの体力量いけるかな。ちょっと練習しよう奥井と。きついけどしょうがない、体はきついけど奥井お前のためだ。球界を代表する選手として俺が育て上げる。ちょっと見ようっと気になる奥井、今一番気になる奥井。ああ走力がとうとう B になった。いやめちゃくちゃ強えわ奥井。ここもスキップしてと。さよなら負けか、3連敗で移動して、移動して寝れるかな。あ寝れますね、よしよしよし、これは計画的だな。かなり MVP とか無理だしね、奥井の名が出てくるまでちょっと頑張ろう。最近やっぱり MVP ミゲルさんに持ってかれてるから、そこに奥井をぶち込む。今月の MVP は奥井選手です。3割バッターとかも全然気にしてないな。むしろ無理だな3割バッター、もうここまで来ると。でもまあね、何気に奥井多趣味で野球もうまくて、なんでモテないんだろうね。やっぱりちょっとつぶらな瞳があれなのかな、草食系男子を彷彿させるのかな。まあ、完全に肉食系ではないですよね見た感じ。なんかでも性格は肉食系かな合コンで言いたい放題言ってるからね。ちょっと計画を立てよう。あーでもここの3連戦か、ちょっと回復を入れないとまずいから一回寝とくかここで。で試合をして、で奥井と練習と。東京に来てまで奥井と練習。てか弾道経験値上がってるけど全然3にならないな。ちょっと自分のあれを見てみよう。自分のデータかな、じゃなくて強化項目で見ればいいのかなあれメーターってどこで見るんだっけ、プロフィール。これはなんか資産のとか趣味とかそれしか見れない。経験値1なんか、うん、あともうちょっとといえばもうちょっとだけど、どれくらい増えてんだろうね。まあいっか、一試合一試合こなしていこう。あれ調子がいつの間にか結構下がってんな、まあ、調子そのものは絶好調だけどメーターがもう半分近く下がってるいつの間にか。ノーヒットが続いてんのか。2割1分8厘だからね、ちょっと奥井に人生を捧げすぎたかなやっぱり奥井と練習するとそれなりに疲れるからね、試合で思うように結果が出せないのかな。体調管理がなってないね、体調管理が。よし OKOK、まあ、この打率だったら多分1本ヒット打てれば上がるか。今がここで多分寝れるから今日は練習だな。さて何何何、パ・リーグ各チームは強かったですねっていう、あれか
MVP の予想はまだか。で今日は練習日だから寝て、よし。で練習日が続くかな、そうすると。うーん、そうだね。まあ、ここで練習しろよって感じだけどまあひたすら寝ると。練習には全く出ないからな。監督の評価よく下がらないよな。でもまあ一軍の選手となるとそういうもんなのかな。試合で結果を出せればいいっていう、それがプロの世界なのかな。だってこういう練習とかさ、監督は見てないっしょ別に。ただよかならぬ噂が立ちそうだよね。あいつなんかさ、夜な夜な奥井と毎回どっか行ってるけど何なんだろうなみたいな弾道経験値まだ上がらないか。いやー、早く3になってもらいたいもんだ。お、6月に入ったんで、ちょっと、あ、誰誰誰、パリーグ塚原、松浦ちょっとわからん。6月に入ったんでまず奥井のデータを見ましょう。お、鳥羽さん絶好調。ミート82か。やっぱミート結構上がってますね。で総力も72までいってるんで、いやマジ強えな。補給とかも上がってんな。これ守備が若干まだ上がってない感じにはなってますね。パワーが65まであるんで、まあ B に行くのも時間の問題といえば時間の問題か。で、6月に入ったんで今日は試合をやっていきましょう。あれ、奥井が3番になってるぞどうなの、1番と3番ってどういうあれなんだろうな。ミートが上がったから、まあ、1番でもいい気がするんだけど、そのまま3番でやっぱり点につなげるっていう監督の采配なのかな。福岡ヤフオク、まあ、そこら辺はちょっと2塁打100本まであと9個って出てましたね。第2球投げました。これはストライク、膝元厳しい球でした。第3球を投げました、打ちました、いい当たり。これでも二塁までってか、あ、危ない危ない危ない。一塁ランナー、いけない、三塁へ。いいバッティングを見せました。マジか。マリーンズ、この回は2番からのコーナー。最近ホームランが出てないからな。これ打っとかないと初球打って出た、今ねちょっとやっぱずれたんだよね。二塁打で我慢しとくか。コツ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 二塁打を打って、走塁を上げましょう。走塁を、おっと、これはてかさ、ここは打っとかないと、またピンチじゃなくてチャンスが下がっちゃうからね。第3球を投げました、ボールカウンター2ボール1ストライクです。投げました、ほらどうだ、この勝負強さ、よーし。子供がめっちゃ飛び跳ねてたな奥井いるか、あれ奥井がいらっしゃらない。三塁打が出ればサイクルヒットっていうけどね、この三塁打がね出せないんだよね。なるべく引っ張ろう。ダメだった。いや本当に、ね、サイクルヒットって相当難しいよな。やっぱね三塁打が難しいよね。第2球投げた、危ない球。さらにライトのね頭上を越えないといけないっていうのが、どういうの、どう、あれ普通にホームランになっちゃったし。よし、今日も追加点のチャンスを迎えました。対象だな。スリーベースヒットが出ればサイクルヒット、打った初球打ち。だからね、もうサイクルヒットとか無理なんだって。さらに1点追加、おお帰ってきたね。12対1。すげえな、爆発したな、まあ、俺も爆発したけど、基本的にチームの打線が、ミゲルさんも15号か。で松浦も11号打ってるのか、すごいね。まあ2機もかかってるし、いい感じだな。やっぱり今季は
で、そろそろ弾道が上がってもらいたいんだけど、ミスターツーベースとか、これにしとこう。まあ自分でやればね、ミッションは達成できるんだけど、今はね、自分のことより奥義だからね。誰？細谷さん、細谷さんなのか細谷さんなのか。これ疲れがね取れるのが何気にいいっすよね、まあ、打率もちょっと戻ってきたけど3割にはまだ程遠いな。奥居とかな、まずあれだよね、オールスターに選ばれてほしいよね。まあ外野で選ばれるのかサードで選ばれるのかっていうかさ、オールスターってどういうあれになるの？サブポジがある人ってどうやって選ばれるんだろう。まあメインとかっていうのは別に、まあ、ないっちゃ、奥井はまあ外野がメインだけど、そんなのさ自分が決めることであってファンが決めてるわけじゃないからね。そうだな、まず今年のオールスターに選ばれる、これが最大の目的だ。前半戦はなんか言ってたあ、プレイヤーズデーか。プレイヤーズデーとかいう奥井デーだよ、奥井デー。奥井を引き立てる。あれ監督なんでさうちに寄ってんのミカミックス選手へ。僕はミカミックス選手が大好きでいつも応援しています。オールスターでも頑張ってください。いや、それは奥井に言ってくれ。マルチビタミンゴールドってか、マルチビタミンゴールドってさいくらしたっけ。10万くらいするよねすげえリッチな子供だな。ほんと申し訳ないよ、そんな子供の期待に応えるべく俺は今日も奥井と練習をする。奥井もなんかもらったか。あ、3連敗になってるし、奥井の頑張りがまだ足りないか。練習練習。まあ、たまにはね合コンとかも行きたいけどね。まあ、合コン行っても何もいいことないからね今。でも合コンとかはねやっぱねちょっとね苦手なんですよね。マチコンとか、マチコンとかなんかもうマチコンは完全に女の子の連絡先ゲットしたぜウィーみたいなノリで終わっちゃうんで、ちょっとねこのどっちかっていうと軽い感じがするんですよね。まあただの飲み友達とか、なんかそういうのを見つけるにはいいかもしんないんですけど。お、弾道上がった、よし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 。弾道が上がったのでちょっと強化項目を変えましょう。いや奥井と練習した甲斐があったね。次はやっぱりねミートだね。詳細指示でミートを上げると、でまあミートが上がれば強振で打つ時のミートカーソルも大きくなるんで、まあそれでまたホームランも打ちやすくなると。今日は寝よう。おお、ちょっと待って、ちょっと待って、待って、待って、待って。パリーグ1位、俺。いや、俺なんかより奥井だよ。てか、柳田さんすげえな、さすが。柳田、秋山、すげえな。俊太、岡島。奥井。奥井、サード出るかもしれないね、でも。もしかしたらサードの方で選ばれてるかもしれないけど、そういうのって見れるのかな、まあ、ここら辺は、助っ人外国人なんで。まあ、いいか、ちょっと。オールスター戦を楽しみにしましょう。いやでも奥井の成績だったらさ絶対選ばれるでしょう。それこそ奥井こそさ3割30本30盗塁いけそうだよね。奥井ってちなみに右バッターなのかな。まあ奥井が左バッターっていう感じはしないからな。お、なんだリガミックス泉だよ。おお、どう、この家初めてだよね泉ちゃん、新居に来るの。今日は差し入れを持ってきたよ。おいいね、プリン。
おお、さすがだ、もう安定の泉ちゃんのお菓子だね。てかさ、新居になってさ、なんかなんでさ花瓶とかさ掛け軸とか買ったんだろう全く理解できないんだけど、あんな掛け軸全く興味ないしさ、あの花とか誰が手入れしてんの俺そんな花の手入れとかわかんねえよ。あー、あそっか、ミントでいいのか、あぶねあぶね、帰ってたよね。お、ミントが上がったって言っても1か、そうかそうかそうかこれはコツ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 上げていかないといけないんだ。襖とかね、毎回開いてるからねまあ俺もね、そう閉める人じゃないんで、結構ねやりっぱの方なんですよ、性格的に大雑把なんで。今日も奥井と練習と、真ん中にね謎の皿とか置いてあるしねテーブルの上に。で試合やって、で明日は多分練習日なので16対10って、移動をして寝て試合ですね。さてじゃあ6月15の試合はやっていきますか。ファイターズ6位か今。奥井ちょっとやる気が下がってるな。神間っていう人が、てかさやる気ゼフ長のやついっぱいいるな、ちょっとどうしたのって。ここから夏が来るのに大丈夫か、調子が下がる一方だな。奥言われかな、ちょっと俺との練習のしすぎで、なんで毎回毎回ミカミックスと一緒にいないといけないんだよっていう。第9、おりゃ初球打ち、これは伸びていった、わあフェンスが高いね。 122m か、やっぱでかいのかな、 122m ってでかい気がするんだけど、学校とかって確か 100m ないもんね。だって通算500三振まであと3って何まずは見送りました。何それ、いつまでたっても三振の音も消えないよそりゃ投球は3球目、投げた。自分がやってる時は基本的に三振はそんなにないからね。ツーボール1ストライク、投げました、よーし、いった、500三振してみようか、ちょっとなんかあんのかな、うわ点が取られてる。ちょっと次の試合とか全部三振してみようか、ここはちょっと普通に頑張っていきたいんで。 OKOK、あれ何あのボールいやー無理か、勝てないな。上位打線から始まります。今日は3安打猛打賞、そうだよね、ここで打っとかないと次だって3三振するんだから、これ失投だから行くんじゃない。 OKOKOK、 ちょっと芯はずれたけど失投でしたからね。いやーダメか、さて本日のヒーローたちのインタビューが、打ち込まれたね。たまに打ち込まれるよなロッテ。福谷2勝3敗、今日3回も打ったんだ。よし、じゃあちょっと500三振目指して次の試合もやっていきましょう。ここでいいよ三振するからどうせ無理だし。じゃあその前に練習をして、奥井俺の相談に乗ってくれ、俺は次の試合三振をしようと思う、見ていてくれるか俺の勇姿を、調子が上がってるけど。ホームランランキング、まあいつもの名前ですね。ここら辺もいつもの名前ですね。まずはセリーグから見るんだっけ。何誰、ケイド投手、大体ね2軍にいるからね。デリンジャーが出てんじゃん、すまんデリンジャー、
俺は今日三振をする。予告三振。ほんと迷惑なやつだよな。ピッチャーからすればとんでもねえ迷惑っていうか、ピッチャーからしなくてもチームにとってとんでもねえ迷惑だからな。第1球、坂本スタート。おっ、初球送りバント。さあ次の投球、坂本走った。どう、まあ、これは二塁送球はどうだ。盗塁成功。盗塁を援護してあげた。4個目の盗塁を決めた。アウトコース高め、154キロか。マリーンズ同点のチャンスを迎えました。あと2、通算100ギダマであと8としています。ひときわ大きな声援が聞こえます。すまん、その声援には今日は答えられない。どこ振ってんだって思うよね絶対。第3球を153キロ直球。これ奪三振増えるのは菊池投手は持ってこいだね。ここいい、投球これから2球目、奪三振3のうち2が俺だからね。今日の投球は3球目、投げました。151キロ直球。マジどこ振ってんだっていう。さあここからの同点のチャンスを迎えました。なくなったんだけど、 ここまで3打数の、ここからの活躍だよ。打った、今までの夢を全て返上する。打ったいい当たりだ。入れば逆転だ。いやーでかいねやっぱりこの球場。ボールは中継、ラリー、ここで追いつきました。1対1。今三塁まで行けそうだって気もするけどね。自走車にすればまあいけないこともないんだろうけど。つまり俺のせいだ今日の一敗は。デリンジャーさん、一敗をつけてしまった、本当に申し訳ない。しっかりヒット打ってくれたな。とはいえ三振も多いな。そりゃそうだよ。気づいたか、特に何もなさそうだな。じゃあちょっと最後に奥井の能力を見て、奥井ちゃん83、65、74、あー肩も A に行きそうだな。すげえな、オール A が近づいてきました。やっぱちょっとパワーは少ない感じになるのかな。はい、というところで、第3次奥井強化月間はこれで終了したいと思います。まあ、あとは奥井ちゃんがオールスターに出れるかどうかですね、今後のポイントは。というところで、今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。